列車は本日人気列車の各ランナーです。次は月川に停まります。本日人気列車ランナーラベンダーバス号各ランナー駅にご乗車いただきありがとうございます。埼玉県のランナーバスに日本最大級の2000年のラベンダー駅がお送りいたしました。6月8日から7月7日までの間、ランナーラベンダー祭りを開催しており、接待体験やラベンダースティックなどをお楽しみいただけます。なお、店内のそのラベンダー駅が各ランナーから路線バスが運行されております。ぜひ期間中にラベンダー祭りにご活躍ください。まもなく月川に到着をいたします。お出口は左側です。